はい、どうも。今日はね、この Amazon で安く売ってるスポット溶接機を作っていきたいと思ってます。だいぶ前にこれ Amazon で買って、今まで封も開けずに何ヶ月も置いてたものなんですけど、何のために買ったかと言いますと、例えばその持ってる充電式の掃除機とか、充電式のインパクトドライバーなんか、電池がもういかれてしまって充電はできるんですが、満充電したところで実際使い出すとすぐに止まってしまうということになってますので、中の電池セルを交換したいと。でそのためにこのスポット溶接機があったらいいなと思って、もしこれが使えるものならこれで掃除機とインパクトドライバーの電池交換にチャレンジしたいと思っています。今日はまずこれを組み立てて、自動車用のバッテリーでちゃんと薄い鉄板の溶接ができるかどうか、そこまでやりたいと思ってます。ではやります。説明書もなんもないんだよな。よいしょ。コード、これはより線ですな。2本。これ電極ですね。溶接する時のパチンチやつ。これ怖いな。ちゃんと触れたらおしまいやんな、これ。大丈夫。ああ、そうか、これでシールするのか。で、基板1000マイクロファラッド。1000マイクロってことは1ミリファラッドってこと。25ボルト。プラスマイナス。短い方がマイナス、長い方がプラス。こうやんな。でこれが長い方がプラス。こうやんな。ハンダ付けの時いつも思うけど、手が3本欲しいよな。コードにこの端子をつけていくということやけど、こんなのカシメル道具持ってないよ。抜けはしない。口。0.0 か。はい。かぶせていきます。いい感じ。インインアウトアウト。これがアウト。アウトのプラス。インのプラス。インのマイナス。はい、組み立て完了。電源入った。さて、これぞ。これとこれで。おお。今どこがパチューだ。全然つきませんね。ほら。3でやってみようか。つかんね。つかんね。これが一番強いのかな。こいつの電流不足っていう噂もあるけどな。強烈
焦げた。貫通してるわ。具は強すぎる。ういちゃ。これでどうということで大成功ですね。楽しいね。はい。Amazon で買った、安物のスポット溶接キットですけど、期待以上の性能がありましたね。どのくらい使えるものかわかんないけど、これで掃除機の電池交換にチャレンジできます。なかなか楽しかったです。はい、じゃあ今日はここまで、またお付き合いいただきありがとうございました。それじゃあさよなら。